最も先に進んでる素材の一つがセイコーエプソンさんの技としていくつかな可能性を持っているというところです。今私が着てますのもそうですが、いろんな柄をこうアプリケにしたりというようなことがプリントとしてできてしまうと。技術を持っているのはエプソンの技術しかないかなと。ベロアにプリントしたりとか、あのベロアの発色なんていうのはすごい際立っていて、とても綺麗だなというふうに思っているし、色と輝きだよね、うん、暗く沈んでるのはダメだね。かつてこういうものがプリントにはならんぞと、そういうものもプリントになりますし、時間の節約ということもありましょうし、このデジタル、とにかくいろんなことが可能性を帯び始めたというところだと思ってます。いろんな技術の進化というのは果てしなくまだまだこうあるものだと思いますから、これはキリがないところまで行けれるんじゃないかなというふうに思います。